今日はですね、富士コーポレーションさんに来てます。JR86 のホイールをですね、ちょっと検討しに来ておりますけど、ホイールもなんか今アルミ不足ですぐ来ないらしいんで、ちょっと納期とか確認しながら、なんかいいのあるかなとか思いながらちょっと行ってきます。これが、99SE99R のブループロモデルですね。こういうの新しいやつかな。これの新しい7号があるんですけど、今あるかな。これが SE35R。なかなかいいっすね。はいはいはい。ちょっとメーカーが違うんで、EJ ブランドこんぐらいのものじゃないかと思うんですけど、ちょっと展示がないんで、これワークさんの N8R ってやつですね。ハイパーブラックが多分こんな感じですね。確か私の Z33 とか34のハイパーブラックなんですけど、黒にシルバーが入ってる。こんな感じかな。ハイパーブラックも悪くないんだよな。色味がこれ面白い。これが RP05 オープンスコープ定番で。これは RP17 だったかな。ご清聴ありがとうございました。